あの戦いからいくらかの時が過ぎた。あの時の反省から夜な夜な家を出ては敵を倒し、自らの技を高めていた。そして今日は久しぶりの撮影である。しかし、彼女は気づいていない。このゲームであるはずのないことが起こっていることを。今日はいろいろ変わったことがあるから紹介するよ。まずここでわかるのはテクスチャとスキンね。このテクスチャはシンテトラっていうテクスチャで、視覚で構成されている可愛いテクスチャだよ。それといえもちょいちょい改造したよ。こんな感じにね。おいおい、ごちゃごちゃしてんな。犬たちのために雨よけを用意したんだけどわけわかんなくなっちゃった。スルーされるゲート。入り口は飛び越えるもの。ここで竹を栽培するよ。今は余って仕方ないね。竹モッドのアイテム作って消費すればいいだろ。それでも供給が追いつかない。これは故障だね。これも余りまくっちゃってるんだよね。なんか作れば？おいおいやるよ。動物脱走が後を絶たなかったから一段下げて、ついでに雨よけも作ったよ。へぇ。場所がなかったから馬をベランダの下に置いてるよ。いつの間に連れてきたのよ。忘れちゃった。け、ちょっと、私がいないのに始めないでよ。アリス声変わったか。大人の事情よ。あ、はい。そしてここは整地して拡大したところに大豆畑を作ったよ。豆腐モッドは魅力を見出せないとかなんとか言ってなかった。豆板醤が欲しかったんです。そしてその横、家の裏手にもち米の田んぼを作ったよ。これは土の上に水を敷いて、メイプル大役割で耕すともにもち米を植えることができるよ。竹モッド、モリジモッド、豆腐モッド、これでいろんな料理ができるわね。あの人のオマージュで、料理会とかやってみたいね。そしてこの後付けされた看板祭のこれは、裏口兼シャワールームだよ。ノリで作りました。トイレ完備だよ。なぜ今までなかった？大体コストのせい。リビングは結構変わったね。野菜が多くなりすぎたから、結構竹持ったのはタンスにしたよ。オーブン、冷蔵庫、シンクまであって、マイクラかってくらい充実してるわね。まだまだ、鍋だって煮物と揚げ物用があるし、ちゃんとゴミ箱も完備だよ。とんかつができてるじゃない。素材から自家製だよ。冷蔵庫にはお肉とかの生物を入れてるよ。どん肉があるんですが。これは下の冷凍庫で冷凍したやつを焼けば食べれるようになるよ。食べないけどね。元が腐ってるものね。あと、一つ聞きたいんだが、ネザーに行った形跡があるんだけど。ああ、それね。要塞が近くにあったくらいでそれ以外面白いことなかったよ。はあ？いやいや、それは流しなさいよ。それがさ、第3回の時点でネザー行ってたんだけど、あの駆け足具合で。ねえ？皆さん、撮影は計画的に。部屋は整理したよ。あったものはどこにあったの？それはこれから紹介するよ。あ、猫です。階段横に地下への階段を作ったよ。ってことはさっきの部屋の荷物は下へあったのね。そうだけどただやっただけじゃないよ。じゃあ下へ行くね。内装はパッと見和風風にしたよ。パッと見真上和風風って、さすがにこれで和風ではないからね。この襖の奥はなんだ？登場、カッコ笑いだよ。このなんかのモッドで追加される、サンドバッグみたいな何かで使用する、的な感じかな。さっきから気になってたんだけど。うん、多分それは合ってると思うよ。刀の順番はどうか覚えてないけど。オープニングのあれだよ。この刀ほんと綺麗ね。でしょ？お前が威張るなって、作ったあの人がすごいんだから。スクショ撮るな。えへへー。ここまでで紹介してないとこがあります。その隠しきれてない部屋だろ。なぜバレたし。ボタンむき出しだからわかりやすいのよ。中の人が内知識絞って作った回路を利用した隠し部屋だよ。上の部屋のものはこっちに移したよ。エンダーマンか。ここでは木材、赤石、建材、鉱石、武器、ツール、材料、その他に分けていて、
それとは別に竹モッド、そしてもみじモッドで分けてあるよ。細けえな。ごちゃごちゃしてるよりずっといいじゃない。ここにはダンジョンからパクってきた情報台を置いたよ。ポーションの準備はできてるよ。それじゃあ一応回路の説明しようかな。回路ガチ勢の人からしたらしょっぽいけど、頑張ったらしいから見てあげて。中はこんな感じで足元のピストンを常にアクティブな状態にして、手前側2つのピストンで信号を切ってドアを開けるよ。誰でも作れるだろうから詳しい説明をどの何回もいるんだけど、そりゃ外は雨が降っているからね。と、とりあえずカボチャかぶって。フェンダー戦必須アイテムだな。これでも暗い。刀使わないのが新鮮ね。ふう、なんとか倒した。じゃあ、気を取り直して、まだ一つ紹介してないところがあります。もうボタンとかないわよ。まさか回路の隠し部屋作ったの？なんかよくわからないけどごめんなさい。それはあの道場に隠してあるよ。立ち直り早いなおい。でも見た感じ何もないわよ。悪い意味でも。ヒントは両サイドの掛け軸だよ。はぁ、こんなにあんのにわかるかよ。あ、もしかして、ああ、わかっても言っちゃダメだよ。よ、ありくん教えてくれよ。教えない方が面白そうだもの。視聴者のみんなも考えてみたかな。じゃあシンキングタイムだよ。時間切れ。考えさせる気ないだろ。答えはここ。これだけ対面の掛け軸と一緒じゃないんだよ。わからなかった人は見直してみてね。で、ここは何なの？ここは脱衣所的な何かだよ。もちろんお風呂付き。入るときはあのチェストに荷物を預けてね。あ、入ると思った？残念、入りません。すいません、マジ勘弁してください。ちょっと長のとこに教習かけに行くよ。前回から用務の辻切りかが半端じゃないんだが、用途を持つとみんなこんな感じになっていくのかしらね。その前に、辻切りじゃないもん。2×2 の水を張ったところの周りに花を植えてダイヤを投げ込むと、トワイライトフォレスト、通称黄昏の森へのゲートができるわ。はいはい、そんなくだらないこと言ってないで、さっさと行くわよ。むー、それじゃあ黄昏の森へ、ダイブ。平成はカットだぜ。至って普通のところに出たわね。ダンジョンの中とかに出たら面白かったのに。そんなことそうそうないでしょ。めったに当たることはないって。まあそんなことはどうでもいい。重要なことじゃない。それもそうね。ここに来て最初にやることといえば？カラス狩りでしょ。ちょ、待って、待ってあげて、それハマってあげてください。あ、新聞は間に合ってるんで。そうですか、それは残念、じゃなくて、カラスたちをいじめないであげてください。しょうがないじゃない？地図を作るために必要なのよ。それにカラスたちは経験値となって用務の中で生き続けるんだぜ。そうですか、ならよかった。なんていうわけないでしょ、すぐエンチャするじゃないですか。あ、バレてたか。まあ、無駄な折衝はしないでくださいね。そういえばあなた、なんでここにいるの？そうそう、皆さんにコメントが届いてますよ。それはあいつがにやけながら返してんだろ？それはあくまで彼のコメント。やはり皆さんの言葉を返さないと。なるほど、それもそうだね。あ、第一目的ゲット。グローストーンダストは自宅にあるからあとは。もうこの際、それは目をつぶります。じゃあコメントいきますね。あ、うぼちこめは省略させていただきます。それでは一つ目。目指せ、一級フラグ建築士、あと用務かわいい。これは第一回のものですね。マグマダイブした時の。後半は嬉しいけどそんなもの目指したくないよ。3回では盾もしないフラグも回収したからね。一級建築士の鏡ね。では次。ごめん、ちょっとその前に、地図作ってきました。ここからは埋めていく作業だよ。米返しに戻りますね。カカオ豆は羊の染料として使います。完全に忘れてました。でも実際茶色って野良でいるのよね。クッキー、作りましょ。では第2回から、内装はまだ内装。やーめーでー。では次。オープニングの刀置きは、どうやってできるんですか？これは変身した時に書いたけどここでも説明するね。基本的にフェンスの上にアイテムをシフトを押しながら置くとできます。オープニングの抜刀状態の横置き刀台は刀の根辺を、納刀のやつは今回、透明な縦置きだと今週、縦置き刀台は白根辺を使用します。そしてその米の続きで、
追加灯入れないんですか？ああ、あの時は忘れてたとか言ってたみたいなんだけど、実はアドオンのバージョンが対応してないっぽいのよ。じゃあバージョン上げれば抜刀剣は対応してるんだし。そこに立ちはだかるベターダンジョンズ。こいつは 6.4 までしか対応してないっぽいんだよな。当初その兼ね合いで7じゃなく 6.4 にして、さらにジャバも8から7に落としたんだ。難しい話ね。それとコメントと関係ないんだけど。さっきから高所から落下したり、移動すると出てくるパーチクルとか。そして4倍速だからわかりにくいけど移動速度がものすごく速いんだけど、これは何？これはブースターモッドで追加される棒フリーゲームのブースターだよ。バージョン1と2があるんだけど、1は上に飛ぶだけ、2は前後左右と上へ飛ぶよ。それとシフトキーを押してると落下ダメージを無効にするよ。じゃあ米返しに戻っていいですか？ごめんなさいね、続けて。と思ったんですけどこれくらいですかね。あとはたくさんの応援メッセージです。こういうのが動画制作の励みになるって言ってたぜ。有名実況者の方々からすればまだまだだけど、やっぱりコメントもらえるのは嬉しいからね。しかももうすぐチャンネル登録者も300人に行きそうだから、これから一層努力しないとね。こんなウプ主、ロイヤルアークですが、応援のほどよろしくお願いします。唐突に出てこないでください。心臓に悪いです。ごめんごめん、じゃあ俺はこれで。何しに来たの？あいつ。さあね。じゃあ長のとこまでカット。もう時間だぜ。大丈夫、30秒くらいで片付けるから。ってことでマップで言う左上、方角で言う北西の方向に縄がいました。早速狩ります。3倍速されるボスである。しかも8個の自然弾で一方的に。そりゃ30秒くらいにもなりますよ。こいつは突進しかしてこないからね。正面に立たなきゃ近距離で切っても何ら問題ないわね。ちなみにナーガからはアミトの岩柵が手に入るかもしれないよ。確か新作はヒガラから手に入るのよね。あいつは強そうだから大変だね。なんて言ってるのにもう3分の1になりましたね。自然弾に加えて炎のダメージも入るからね。やっぱこの剣心特性は。そうでもないでしょ。さて最後は刀で直接。これがアメトですね。でこれ錆びてるじゃないですか。これの錆を買ってさらに妖刀としての力を目覚めさせないといけないんだよね。面倒くさい。ヨウムさん本音漏れてますよ。おっと、これは失礼。じゃあ今回はこの辺りで終わりかな。ご視聴ありがとうございました。全く見せなかったネガー見て、遠征のためのゲートを開く。しかしそのゲートを抜けた先では太陽を見ることはできなかった。そこで末代一部間の予兆。次回、クラッターの定め。中肉星。そうそうこれ見て。終わりじゃないのかよ。これは、もみじ？正確にはたまに見かけるレアなもみじですね。これをどこで？家の横で。うん、知ってた。ええー、だってここを紹介した時に見切れてたんだもの。でもなんでここに？リンゴが欲しかったんだけどね。そのためにもみじの木を骨粉で育てて切るのが、多分一番早いと思います。って思ってひたすらやってたらできたんだ。へぇ。ってことが3回くらいあったんだよね。え？まあ、残り2本は勢い余って切り倒しちゃったけど。え？